工事っていう仕事が、まあ、自分もそうだったんですけど、最初思ってたのが結構技術職っていうか職人さんの仕事だなって思ってたんですけど、結構接客が大事になってくるので、やっぱ、まあ、自分アルバイトとかしてたんで、まあ、なんとかなったかなっていう部分はあったんですけど、まあ、その接客っていう部分もこう意識していかないとちょっとこう心が折れちゃうとかかなと思うんですけども、あと学生のうちにやっておいたことが、やっておいた方がいいことは、やっぱシャンプーとか、まあ、最初入ってからも何が一番できるっていうと、やっぱシャンプーになってくるんで、シャンプーやっとけば他の子より、差はつくかなと思って、そこはやっておいた方がいいですね。まあ、実技の方のオールウェーブが自分苦手だったんですけど、まあ、なんかあんまり見たこともないこうスタイルとかだったので、まあ、うまくリッジも立てれなかったりとか、カールも、まあ、うまくピン止めできなかったりで、まあ、苦戦しました、ね。まあ、最初は、僕のおばあちゃんと、いとこのお母さんも、中美容卒業で、まあ、美容学校行くならせっかくなら同じとこ行こうっていうのもあって、まあ、中美容を選んだんですけども、いろいろパンフレットとかも見て、あ、中美容だといろいろ学べるし楽しそうだなと思って、最終的に自分で、中美容行こうっていうふうに決めました。まあ、最初は実家が、美容院だったので、まあ、それでなろうかなと思いました。で、学生の時にもそういうなんかおしゃれとかあんまり正直興味がなくて、で、まあ、その親の影響とかもあっておしゃれとかこう勉強してたら、あ、美容師楽しそうだな、ちょっとやってみようかなっていうので、まあ、美容師になろうって決めました。将来自分は、まあ、ちょっと実家の方が美容院なので、まあ、そちらを継ごうかなと思ってるんですけども、結構、まあ、田舎の方にあるので、まあ、田舎の中でもちょっと尖ったじゃないですか、一個頭が出た美容師になりたいなと思ってます。就職するときに親にもこうすごい言われてたんですけど、福利厚生がしっかりしてるところの方が将来的に見ても働きやすいよっていうのを言われてて、で、求人票を見た時に、まあ、厚生年金の方が良くて、で、他の、給料面、そういう補助とか見てもすごい、あ、良さそうだなと思って、で、一回サロン見学も来た時に、すごいスタッフの皆さんが楽しそうに仕事してて、あ、これだと毎日楽しく仕事できそうだなと思って就職決めて、で、働いた今でもすごい楽しく、まあ、自分もちょっとふざけながらじゃないですけど、ちょっとこうボケたりして突っ込んだりしてみたいな、こう感じもしながら楽しく仕事ができてます。で、休みの日に、モーニングに行くことなんです。まあ、なんかもう体が結構もう仕事の日と同じぐらい早くこう起きちゃう時もあるんで、まあ、そういう時に、あ、ちょっと、まあ、贅沢じゃないですけど、もうちょっとモーニング行こうって言って、まあ、近場のカフェ行ったりとかはよくしてますね。